いやー、NX450H プラス良かったですね。エンジンとバッテリーの相乗効果による圧巻の加速性能、EV 走行時の静粛性の高さ、PHEV のポテンシャルの高さを改めて実感させていただきました。個人的には 450H 結構おすすめできますね。電動感ある気持ちいい走行フィールでした。450H のより詳しい話は以前アップした過去動画 NX450H の試乗レビューをチェックしていただくとより魅力が伝わると思いますので、まだの方はぜひチェックしてみてくださいね。ということで今回はそんな魅力たっぷりで完全無欠であろうレクサス初のプラグインハイブリッドモデルなんですが、実はいいところばっかりではないんです。ぶっちゃけメリットもあればデメリットも存在するんですよね。現在 450H 等の PHEV 車を購入検討されている方は、これからお伝えする PHEV モデルのメリットとデメリット、その2つをよく理解した上で実際購入するのかしないのか、その判断材料にしていただければなと思います。私としては NX450H 自体はめちゃくちゃ最高の車だと思いますが、人によって PHEV モデルの購入が向いている方とそうでない方がいると感じる部分もありますし、予備知識としてですね、注意しておいた方がいいことなどもありますので、今回はそのあたりをご自身の状況に当てはめながら見ていただくと、最終的により良い買い物につながると同時にですね、所有満足度もぶち上がること間違いないと思いますので、ぜひ最後までお付き合いのほどお願いします。ちなみに当チャンネルは倍速再生でご覧いただくとテンポよく聞き流せると思いますので、そちらを推奨しております。では早速本題に入っていきたいと思うんですが、皆さんそもそも PHEV とハイブリッドの違いって何だと思いますか？また EV と PHEV の違いって何なのって友達に聞かれたら皆さんはどう説明されますかね？まずは基本的なところから確認していきたいと思います。そもそもハイブリッドとはエンジンとモーター、この2つの動力を利用して走行する車を指します。一方 PHEV はその名の通りです。プラグインハイブリッドですから、プラグを挿すことができる、つまり外部から充電できるハイブリッドのことを言います。そうなんです。 PHEV はいわばハイブリッドの一種とも言えるんですよね。では PHEV と EV の違いはというと、動力源の違いにあるんですが、厳密な定義として言えば EV は電気を動力にして動く車両、つまり電動車両全般を指してますので、 PHEV も EV に含まれるという、ちょっとね本当にややこやしい感じになるんですよね。ただ日本ではバッテリーの電気だけを使ってモーターで走る車、例えばレクサス車の中で言えば RG ですとか UX300E などが BEV 車両として該当するんですが、そういった BEV を一般的には EV 車両と呼んでいます。それでは基礎の確認ができたというところで、まずは PHEV のメリットについて見ていきましょう。一つ目のメリットはやはりこれです。圧倒的な走行性能と EV 走行による高い静粛性を持ち合わせているということです。NX で言えば 450H のエンジンとバッテリーのシステム最高出力は驚異の309馬力となっています。350H のシステム最高出力が243馬力ですので、450H の駆動用バッテリーがいかに強力なものかっていうのはもう言わずもがなですよね。PHEV モデルは通常のハイブリッドモデルよりもより大容量の駆動用バッテリーを搭載しています。エンジン単体のパワーと大容量の駆動用バッテリーのパワー、この2つの力を同時に出力できることを可能にしていることによって、通常モデルと比べてですね、あまりあるパワーを発揮することができるということです。ですので日常的に加速に関してストレスとなることは皆無かと思います。そこに EV ならではの高い静粛性が加わりますので、車内はもう快適の一言です。通常のハイブリッドモデルよりもゆとりある圧倒的なパワーとさらに高い静粛性。PHEV のメリットはワンランク上の車両性能を手にすることができるところにあるかと思います。
2つ目のメリットはというと、100% 電気自動車と比べて航続可能距離が多いということです。前回の試乗レビュー動画でもお伝えしたんですが、PHEV モデルは言うなれば電気自動車とハイブリッド車のいいとこ取りのような車両です。純粋な電気自動車には航続可能距離で負けてしまいますが、日常の買い物や通勤、送迎程度であればそのほとんどを EV 走行のみでカバーすることができ、なおかつ電池残量がゼロになったとしてもエンジンで発電して通常のハイブリッド車と同じように走行することができます。NX450H で言えばですね、電気だけで約87キロ、ハイブリッド走行で約900キロ前後の走行が可能となってますので、双方の航続可能距離は合計で約1000キロと、電気自動車の有名どころテスラモデル3と比較しても、モデル3の航続可能距離が約700キロ前後となっていますので、その差は歴然かと思います。例えるなら、私の住むこの愛知県から広島県まで一度も給油充電しなくても行って帰ってこれるっていうのは、やはりすごい航続可能距離かと思います。また電気自動車では充電設備がないとそもそもね、走行することすら困難になってしまいます。例えば災害などで停電した時とかですね、そういった際でも PHEV 車であればガソリンさえ入っていればエンジンを発電機代わりにして車両自身で充電することができます。 NX で言えばチャージモードと呼ばれるシステムですね。このように充電インフラがそこまで整った環境でなくても、最悪燃料さえ確保できれば長距離の走行、セルフチャージによる EV 走行の継続、災害時には車両自体が蓄電池の役割を果たすことによって最低限の家庭内電源が確保できるビークルトゥーホームが可能となるっていうのも大きなメリットだと思います。3つ目のメリットは、車両購入に補助金や税制優遇を多く利用することができるということです。通常のガソリンモデルやハイブリッドモデルでは PHEV ほどの税制優遇は受けられません。PHEV では基本的に国の補助金を55万円受け取ることができます。またこれに加えて現在お住まいの自治体によっては追加の補助金を受け取ることができる場合もあります。要するに国だけではなく県や市区町村からも補助金を受け取れる場合があるということです。また個人と法人で補助金の額に違いがある自治体もありますので、購入者の立場によってはより大きな補助金を受け取れる選択肢もあるということです。例えば東京都在住の方であれば国から55万円、東京都が45万円、自動車メーカー別上乗せ補助額として10万円、合計約110万円もの補助金を受け取ることが可能となっています。実際これってめちゃくちゃでかくないですか？ NX で言えば 350H F スポーツ AWD と 450H F スポーツ AWD、こちらの車両本体の価格差が90万9000円となっていますので、ぶっちゃけ東京都の方に限って言えば補助金を使えば自己資金の持ち出しなしでこの車両価格差を全てペイしてワンランク上のグレードを購入できてしまうということなんですよね。これって何気にすごいと思うんですよ。しかもエコカー減税、グリーン化特例、環境性能割ですとか、そういったものを利用することによって重量税ですとか自動車税が免税になったり、一部大幅な割引も適用されます。しかしこういった税制優遇ですが、一見するとですね PHEV 車だけずるいと、補助金を多く出してくれる自治体住まいの人だけその分得しとるやんけと、不公平だと思ってしまいがちなんですけど、実はね補助金を受け取る代わりとしてちゃんとデメリットも存在してるんですよね。いわば諸刃の剣みたいな感じです。それでその内容なんですが、それはまた後半のデメリット編でお伝えしようと思います。4つ目のメリットはガソリン車に比べて圧倒的に経済的だということです。何ですか？はい、そうですよね。皆さんの言いたいことはよーくわかります。経済的って言うけど、車両本体価格がそもそも高いんだから、それを踏まえたら燃費が良くても結局トータルの支出は多くなるじゃんって声が
聞こえてきそうなんですが、その論点は一旦置いといてもらってですね、今からお伝えするのは購入後のガソリン代等の維持費だけで比較したらという前提条件の話として飲み込んでいただきたいと思います。そうは言ってもですね、机上の空論では皆さんを納得させられないと思いますので、簡単なんですが私独自で一度計算してみました。仮に 350H と 450H ではどれだけ燃料コスト差が生まれるのか、ここでも前提条件付きではあるんですが試算してみました。条件としてはですね、350H では燃費がリッターあたり15キロ、廃浴の全国平均価格が178円と設定しまして、450H では走行を EV 走行のみ 1kWh あたり5キロと仮定して、電気代は全国家庭電気製品公正取引協議会が目安として定めている電力料金単価 1kWh あたり31円と仮定した際ですね、年間1万キロ走行したらどれだけのコスト差が生まれるのか試算してみました。その結果がですね、こちらとなります。350H のガソリン代が年間1万キロ走行したと仮定すると約11万8666円。一方 450H の EV 走行のみで1万キロ走行した際の電気代は6万2000円と、その差は5万6666円となりました。でこの試算はですね、あくまでも当チャンネル独自の試算でありますので、単なる目安でしかないんですが、毎年これだけのコスト差が生まれるという、そういう結果になりました。やはり EV 車はガソリン車と比べて圧倒的に経済的だと思います。続いて5つ目のメリットはというと、純粋な EV 車と比べて充電時間が短く済むということです。これは PHEV に搭載されているバッテリー容量自体が、純粋なね EV 車に搭載されるバッテリー容量よりも小さいためですね、普通充電での充電時間がおのずと短く済むということです。てか、急速充電ならもっと早く充電できるから関係ないじゃんと思われる方も見えると思うんですが、急速充電にもデメリットは存在します。それは急速充電中はバッテリーが高温になりやすく、頻繁に繰り返すとそれがバッテリーの劣化につながる恐れがあるということと、急速充電できるスポット数がまだまだ少なくて利便性に欠けるという点です。そういう意味では PHEV 車のようにバッテリー容量自体はそこまで多くはないんだけど、普通充電で十分対応できる、電欠時も充電しながら通常のハイブリッド走行ができるメリットっていうのはそれなりにでかいんじゃないのかなと思います。ではここからですね、逆に私が思う PHEV のデメリットをお話ししていこうと思います。それは何かというと、まず1つ目は単純に車両価格自体が高額だということです。こちらは先ほどのメリットの部分でもお伝えしたんですが、車両の購入にはですね、補助金ありきの購入となってしまうケースが多いということです。またですね、補助金を使用すると4年間は売却することができません。4年以内に売却するとなると補助金の一部返還を求められるケースがありまして、その返還手続きがね、めんどくさいっていうのもデメリットかと思います。しかし長期保有する方にとってはこの点全くデメリットとなりませんので、あまり気にされなくて大丈夫かと思います。続いて2つ目は、日常的に EV だけの走行をしているとガソリンをね長期間使用しないことによってガソリンの劣化の恐れがあるということですね。車種によってはこのような事態を防ぐために一定期間経過するとガソリンを強制的に消費する走行に切り替わる自動燃焼システムを搭載した車もあるんですが、 NX に限って言えば長期間燃料を使わない場合はディスプレイにメッセージが表示される仕様となっているみたいです。よっぽどのことがない限りですね、長期間 EV 走行だけっていうことはないかと思いますので、これに関してはね、そこまでナイーブに心配する必要はないのかなと思います。3つ目のデメリットはというと、年々ですね、バッテリーの最大容量が低下してしまうということです。
PHEV 車のバッテリーは言うなれば iPhone のバッテリーと同じ原理で、使えば使うほどバッテリー容量が低下していきます。低下幅は乗り方によってまちまちではあるんですが、容量の低下に伴って少しずつ EV 走行可能距離も少なくなってしまうことを理解しておいた方がいいかと思います。しかし皆さん安心してください。レクサスですよ。レクサスでは EV バッテリーに関しても手厚い新車保証がなされています。保証期間は10年20万キロ。かつ充電容量が 70% 以下になった際は無償で交換してもらえます。ですのでそこまで過度に不安になる必要もないのかなと思います。ここまで長期間の保証があるっていうことは、メーカー側も品質にそれなりの自信がある証拠だと思いますからね。続いて4つ目なんですが、他のモデルと比べてですね、下取り価格が安くなってしまう傾向があるということです。これに関してはある程度仕方ないのかもしれないですね。どうしても中古車相場っていうのは需要と供給のバランスで成り立っています。国内外問わず PHEV の中古車を探しているユーザーの絶対数自体がそこまで多くはないですので、リセールを期待して PHEV モデルを選ぶのは私としてはナンセンスかなと思います。売却時にがっかりしないためにも、ある程度ですね、覚悟を持って購入することをお勧めします。レクサスなんだからきっと高く売れるだろうっていうね、そういった過度な期待はしない方がいいのかなと思います。ということで、今回は PHEV 車のメリットデメリットについて私なりに深掘ってみましたが、いかがだったでしょうか。当チャンネルはレクサス系チャンネルですので、基本は 450H プラスを主軸とした話になってしまいましたが、他のメーカーや他の車種では当てはまらない内容なんかもあったかと思います。この動画をご覧になった方で、他メーカーさんの EV ですとか PHEV モデルの車両にお乗りのオーナーさん、ぜひ他の車種の情報なんかあれば、どしどしコメントお願いします。皆さんのお力を貸していただいて、より有意義な情報コンテンツとなれば私としても嬉しい限りです。11月中旬には先日ビッグマイナーチェンジを行って、バッテリー容量の大幅アップ、内外装装備の刷新等で話題となった新型アウトランダー PHEV の試乗と内外装撮影も予定しておりますので、気になる方はぜひチャンネル登録してお待ちいただけると幸いです。またいいねも合わせてお願いしますね。最後までご視聴いただきありがとうございます。ではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。